أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。前回の説教でも触れたが、アスマの殺害事件に似たような事件があります。そしてこの事件も単なり作り話に聞こえると述べました。その事件とは、ユダヤ人のアブ・アファク殺害事件に関するものであります。アブ・アファク殺人事件については、架空の事件であると歴史の本にも記述されています。その詳細は次の通りです。それはある日、聖なる預言者はサハバーたちにこうおっしゃられました。誰がこの卑怯な男、つまりアブ・アファクと決着をつけてくれるのかと。つまり誰が彼を殺害することができるかということでありました。アブ・アファクは非常に高齢で120歳だったとも言われています。しかし彼は聖なる預言者に対して人々をそそのかし、そして自分の死で聖なる預言者に対して侮辱的な言葉を用いていました。そして聖なる預言者のこの指示に従い、ハズレツ・サルベン・ウメールが立ち上がり、彼はアッラーを恐れて涙を流す人々の中の一人でありました。また彼はバドルの戦いにも参戦していました。ハズレツ・サリンは次のようにおっしゃいました。私はアブ・アファクを殺すか、彼を殺すために自分の命を犠牲にすることを誓うと。そしてその後、ハズレツ・サレン・ベン・ウメールは時期を伺っていました。ある日のこと、とても暑い夜、アブ・アファクは自分の家の中庭で寝ていました。ハズレツ・サリムはそれを知り、すぐに彼の元へ行きました。ハズレツ・サレムが彼の家に着くと、彼はアブ・アファクの肝臓を体とベッドを剣が突き抜けるほどの力で全体重をかけて刺しました。それと同時に神の敵であるアブ・アファクは恐ろしい叫び声を上げました。ハズレツ・サレムは彼をその状態のまま立ち去り、アブ・アファクの叫び声を聞いた人々は彼のもとに駆けつけて、そして彼をすぐに家の中に運び入れましたが、この神の敵はこの深い傷から回復することができず死亡しました。この出来事は上記のようにある歴史書に記されています。しかしこの出来事も信憑性が高いものを通じて伝承されたわけではありません。シハシェッタにも記載されていませんし、しかしシーラット・アル・ハラビヤ、そしてシャラ・ズルカニ、イブネ・サードのタブカートル・コブラ、イブネ・ハシムのシーラット・アル・リシャド、アル・ビダヤ・ワン・ハヤ・ワクディノ、キタブル・マグジ・ウスブスサレ・ワシエなどいった歴史書に
この事件に関する記載があります。しかし、アル・カミルフィア・タリー、タリケ・タブリ、タリケ・イブネ・ガルドゥンなどといった歴史書には記載されていません。しかし前日したように一部の歴史書にはこの出来事が記載されています。この出来事はアスマ事件と同様に彼が人々を聖なる現象に対してそそのかしていたことが証言されています。バドルの戦いの後、彼の敵意と憎しみは激化し、公然と犯行を始めました。アブ・アファク殺害に関することも内容的に矛盾しており、その真実性が疑われています。まず第一に、彼を殺害した人が矛盾しているということです。イブネ・サート・ワクディによると、アブ・アファクを殺害したのはサレン・ベン・ウメイルでありました。しかし一方、他の伝承によると、イブネ・ウクバによると、殺害したのはサルベン・アブドゥッラでありました。そして第2に、殺害の動機も矛盾しています。イブネ・ハシャームとワクディによると、サレンは自ら彼を殺害したとあります。一方では聖なる預言者の指示で殺害されたとも言われています。これはイブネ・ハシャームがそう記しています。また宗教の違いに関することが第3の側面であります。イブネ・サードによればアブ・アファクはユダヤ人でありましたが、ワグディによると彼はユダヤ人ではありませんでした。また殺害の時期にも相違があります。ワクディとイブネ・サードによると、この事件はアスマー・ベンテ・マルワーンが殺害された後の出来事である。イブネ・サークとイブネ・シャーブによると、この事件はアスマが殺害される前の出来事でありました。これらの矛盾からも明らかなように、この事件は捏造ででち上げであったと、現実に基づいていないと。もし議論のためにアブ・アファクが本当に殺されたと認めたとしても、彼の他の罪、例えば国家の指導者を殺そうと扇動したこと、戦争を挑発すること、風刺的な詩を朗読すること、皇居の平和を危険にさらしたことなど、戦争を焚きつけたりなどしたことはすべて現代においても死刑に値することであり、これは政府が反逆罪で訴えることができます。単なる誹謗中傷が彼の殺害の理由であるはずがないです。同様にアスマの事件と同様にアブ・アファクの殺害の後についてもユダヤ人が何ら反応を示さなかったという反応を示したという証拠がありません。彼の死に関してユダヤ人から何らかの反応があるべきでありました。しかしその証拠がありません。したがって彼らのこの沈黙がこの事件が捏造された決定的な証拠として十分あります。また、これらの事件がバドルの戦いの直前、あるいは直後に起こったとされていることにも注目すべきことであります。バドルの戦いの直前か、その直後かのどちらかであります。そして全ての歴史家はイスラム教徒とユダヤ人の最初の衝突がバヌケイカのガズワであったことを同意します。もしバドルよりも以前に何か他の事件が起きていたならば、これらの歴史家たちはその出来事に触れていたでしょう。アブ・アファクとアスマが殺害された時に、ユダヤ人たちはイスラム教徒に対して彼らがまず手を出したと申し立てをする権利がありました。しかしメディナのユダヤ人たちがそのような出来事を持ち出し、申し立てをしたという記述はどこにもありません。そして、ハズレット・ミルザ・バシール・アマサーブは、シーレット・ハータブイン次長の中で、アスマとアブ・アファクの殺害という捏造された事件に関して次のように述べています。バドルの戦いの後、ワクディや他の歴史家たちは、アハディースの書物や聖史の記録のどこにもない2つの事件を証拠の観点から考察してもそれが正しいとは証明できません。しかしこれらは聖なる預言者を非難するための明白な材料となるため、さまざまなキリスト教の歴史家たちは彼らの習慣に従って非常に不愉快な方法でこれらの事例を引用しています。これらの捏造された事件は次のように表現されている。
メディナにアスマという名の女性が住んでいた。ここでは再度アスマについて言及されていますが、彼女はイスラム教の強硬な敵であり、彼女は聖なる預言者の悪口を言いふらし、挑発的な連句で人々を聖なる預言者サララサラムに対して敵対させ、聖なる預言者を殺害するように人々を扇動していました。するとついに盲目の教諭であるウマイル・ベン・ラディは怒りのあまり夜彼女が家で寝ている間に殺してしまいました。聖なる預言者にこの出来事が知らされたとき、聖なる預言者は彼を叱責することなく、むしろその行為を称賛されたとあります。そして2つ目の出来事述べられたことはですね、聖なる預言者がその行動に称賛されたということは、それが実際に起こったことではありません。あくまでもその捏造された事件、捏造が証明された事件で述べられていることです。二つ目に述べられた出来事とは、メディナに住んでいた高齢者のユダヤ人アブ・アファクについてであります。この男もまた聖なる預言者に対して挑発的な詩を読んでおり、そして聖なる預言者に対抗して戦争をし、彼を暗殺するように不信者たちを扇動していましたが、結局ありサハバの一人のサーレムが怒りに任せて夜中に彼を自身の家のベランダで殺害したと。ミルザ・バシール・マサブによると、ワクディとイバン・ヒシャム・アスマのアブ・アファクの聖なる預言者に対する挑発的な詩をいくつか、模倣しました。この2つの出来事について、サー・ウィリアム・ミューアと他の者たちはとても不愉快な方法で面白おかしく自分たちの本で述べています。これらの学者たちはこれらを口実に不公正さを立証しようとしています。しかしながら、厳密な調査や批評の前で、これらの出来事が事実であるということは断じて証明されません。一つ目の主張としては、彼らが言うことは、これら二つの出来事についてハディースの本にどこにも記載されてないということです。その信頼性そのものが疑わしいと言います。つまりハディースどこで探しても暗殺者や犠牲者の名前が使われていません。これらの出来事が記述されたという伝承は見つけられません。また歴史家たちもそれを述べていません。もしこれらの出来事に本当に残っていたならば、ハディース、そして他の歴史書たちもそれを必ず述べていたでしょう。ですからこの出来事を通じて、聖なる預言者サララサラムとその教友たちに対して批評が起きるので、歴史家たちやハディースを書いた人たちがそれを書かなかったという人がいるかもしれません。これらは全くこの出来事を見ていれば、それを殺害したとしても、彼らの殺害には歴史とした理由があります。ですから、歴史家がそれを述べなかったのは、聖なる預言者に批評がいくからというのは間違っています。また、ムスリムたちが批評が起きるからといった理由で歴史家たちやハディースを書いた人たちが何かを書かずに、それを放置してしまったということはありませんでした。つまりそれが正しくなかれ、その内容を見て載せていたかということは全くありません。歴史家たちはハディースを書いた人たちは聖なる預言者サラララサラム、そして教友たちに関してそれが何であれ、それが信憑性が低いものであれ高いものであれ、信頼できるものであれなかれ、それを必ず自分たちの本に述べていました。そしてそれをウラマーたち、そして後に来る歴史者たちにその判断を任せていました。それを正しく取るか、それか間違っていると取るかなど。そして彼らのその動機は何かというと、つまり聖なる預言者と共有に関することがどんなことであれ、正しくあれ、間違っていたことであれ、それが載せられるように、必ず集められてそれが述べられるようにしていたのです。しかしそれが全てが正しかったというわけではありません。それは私たちの、信憑性が低いものを
疑うというのは私たちのことであり、ですから歴史家たちやハディースを書いた人たちが、その出来事が聖なる現象や共有の栄光に反するものだからといって載せなかったという事実はありません。それか、ベン・アシュラフ・アブ・ラフェの殺害に関するもの、アブ・アファキやアスマの殺害に関して似たような出来事ですが、それは全ての歴史家に詳細に述べられています。そしてどのムスリムの歴史家たちはそれを載せなかったということはありません。アブ・アファクとアスマの殺害に関してどのハディースの本にも載せられていないこと、そして歴史家たちもそれについて沈黙を保っているということは、それは何を示しているのかというと、これらの出来事が捏造されたものであり、どのようにかして歴史の一部となってしまったことを確信することができます。またこれらの出来事の詳細を見てみますと、捏造されたことがもっと革新的になります。つまりアスマやアブ・アファクの殺害の事件に関して殺害した人物の名前はウメール・ベン・アディとする伝承もありますが、イブネ・ドゥレーにはガシミールと述べられていることもありますし、スヘリもこの2つの名前が間違っているとして、アスマーは実は夫によって殺害されたと、その人の名前はヤジード・ビン・ゼッであるという伝承もあります。また他の伝承にも、これらの人物がアスマを殺害したのではなく、それは全く知られていないその同じ民族出身の人であったと。アスマー・ベン・マルワーという説もあり、しかしアッラマ・イブネ・バルはそれはその人ではなく、ウメールは自分の、妹である人物を殺害したという説もあります。そしてイブネ・サードは彼が殺されたのは夜中にするという説もあり、他の伝承だと日中に殺害されたという説もあります。なぜかというと、その時、それは前も述べましたが、夏目足を打っていたということでもありましたから。また、アブ・アファクのこの2つ目の出来事に関するもので、イブネ・サードは、サルベン・ウメールとしています。しかし、この殺害した人の名前は別の名前で伝承に載せられています。そして、アブドゥラという説もあれば、アブ・アファクは殺されましたが、イブネ・サードは彼についてユダヤ人としていますが、ワクディはその人がユダヤ人ではなかったとしています。そしてイブネ・サーディやワクディは、イブネ・サーレムは劇場に駆られてアブ・アファクを殺害したとありますが、しかし別の伝承によりますと、聖なる元者の指示で殺害したという説もあります。またその時代や時期もその相違があります。アブラビはアスマの事件の前としていますが、他の人たちはその事件の後だとしています。ですからこのような相違、歴史家たちの相違が、これらの出来事が捏造であるということが物語っています。でもしその真実が何か隠れているのであれば、それが何かと言い当てることはできないです。そしてもう一つの証拠としては、この2つの出来事が起きたその時期というものは、その時までまだムスリムとユダヤ間の論争が始まっていなかったと、争いがまだ係争が始まっていないということが証明されています。ある歴史書によりますと、ムスリムとユダヤ間の起きた最初の戦争は、バヌ喧嘩が始めた、争いを始めた最初の部族でありました。ですからまだこの戦いの前に、ムスリムとユダヤ人の係争が始まったという、それを正しくする説はありません。またガズワ喧嘩の争いの前にこれらの出来事が起きたのであれば、これらの戦争が起きた理由を説明する上でこの出来事が述べられていないということはありません。絶対に述べられていたはずです。この出来事が起因して戦争が起きたと。あるいはユダヤ人たちがこの出来事を理由にして、申し立てをすることができました。しかし彼らは決してそれを述べません。
他の出来事については小さなことまで申し立てをしていますが、しかしこれらの出来事を述べた歴史書の中でも、メディナのユダヤ人たちがそれらの出来事について何らかの反応を示したということは述べられていません。申し立てをした人たちもいません。ですからムスリムたちが故意にそれを載せなかったというのは間違っています。ムスリムのいかなる敵対者のいかなる、申し立てを隠蔽することはありませんでした。例えばナクラのサリアに起きる出来事で、メッカの偶像崇拝者たちがムスリムに対して聖なる月に関する名を汚したと申し立てをした際も、ムスリムの歴史家たちは誠実さゆえにこのらの出来事を本に記録しました。よってもしこの時ユダヤ人から何らかの意義があったのであれば、歴史はこれについて無知であることはないはずです。そのためどの観点からもこの話は正しくあると証明することはできず、ムスリムの隠れた敵がこの件に関わっているかもしれない、あるいはムスリムを装いムスリムの伝承に紛れた可能性があります。もしくは信仰が弱いムスリムがこうした説を歴史上の記録に残して間違った誇りを自分の部族に見せようとし、彼と関わりのある男は大勢の害のある不信者を殺害したと改ざんしたかもしれません。あれらこそが最も知るお方です。これらの出来事に関する真実はこうであります。しかしまず先ほど示されたように、この件が正しくともこれらが起こった状況を見ると決してそれは間違っていると言い切ることはできません。その当時のムスリムの脆弱な状況はすでに述べられた通りであります。その状況とはまるで人が四面楚歌の状態であり、そして逃げ道もないという状況でした。そしてそばには命を狙う敵が立っており、ムスリムはこのような脆い状況の中で悪者が彼らの主に反する扇動し、挑発的な言葉を言い、彼の敵に彼を殺害するように仕向けた場合、その当時の時代の解決策としてはその男を殺害する他に手段があったのでしょうか。そしてこの殺害もムスリムにとって極度の状況でのみ行われました。その状況では小さな殺害は報復の対象とみなされ、そしてマグロリウス氏は、彼もまた西洋学者でありますが、彼は通常あらゆることに否定的なスタンスをとっています。しかしこの件においてムスリムを批判していません。マグロリウス氏が記したのはアスマの死が正しいものとして、彼女はメディナのつまりメディナの人々を故意に扇動して聖なる元首の命を狙ったのであれば、彼女の処刑は当時の世界のどの基準でも許しがたく非常であるとは見なされていません。そしてまた覚えておくべきことは、それは皮肉にもアラブにおいては非常に危険な結果をもたらし得た。そして罪人のみが殺害されたということ、これはアラブの当時の制度の大きな改善点でありました。つまり犯罪人のみが殺害され、他の人は誰も殺されなかったのです。アラブでは当時個人的な口論は個人にとどまらず、部族間の争いに発展してしまうほどでした。そこでイスラムでは罪はそれを犯した者だけが報いを受けるべきであり、親族や知人は受けなくても良いとしたのです。ですからもしマグロリウス氏がこの殺害を批判するなら、その実践方法についてであり、つまりなぜ公に周知し、その罪を公開した上で公開しなかったという点であります。これについての最初の回答は、もしこの件が正しいとみなされるなら、それはある特定のムスリムの個人的な行動であり、ひどく挑発された後に行われたものでありました。聖なる元首はこれらの行動を命じていません。
この説はイブネ・サードによって明確に確立されています。第二にもしこれが聖なる預言者の命令だとするならば、それでも当時の状況としては、ある公的な決断であり、アスマとアファクの処刑についても下されたとしても、罪人の家族にも事前に周知し、処刑についても伝えており、その結果はとても危険なものであったからです。さらに懸念事項として、この件はムスリムとユダヤの間に戦の炎を燃やし、そしてミルザ・バシール・アマサブによりますと、不思議なことにマグリオス氏は当時のアラブの特殊な状況から不思議なことに殺人行為は許されると考えて、その処刑方法に関して彼の見解は当時の特殊な状況を考慮に入れることはできなかった。この点でもし彼が当時の特殊な状況を考慮していたのであれば、おそらく彼は確認しただろう。採用された方法は当時の状況と皇居の平和のために最も適切かつ必要なものであったと考えられる。しかし実際に行われたわけではありません。要約すると第一にユダヤ人アスマとアブ・アファクの処刑事件は伝承的にも内容的にも真実ではなく、そしてもしそれらが真実であると仮に受け入れたとしても、その当時の時代の状況に照らし合わせて非難の的になることはありません。となるといずれにせよこれらの殺害は特定のイスラム教徒の個人的な行動であり、彼らが深刻に挑発された後に彼らによって犯されたものであります。そして聖なる預言者はそのような命令を発したわけではありません。これは全て捏造されたことであります。聖なる預言者がこれらの指示を出したということは、命令したというのは。歴史家はこれらすべての記述を文章化し、後になってそれらの記述は適切に評価されるべきでありました。アッラーは私たちにこの時代のイマームを信じ受け入れさせてくれたこと、これは大きなアッラーの恩恵であり、そして私たちはそれに感謝しなければなりません。一つ一つの事柄を慎重に評価し、反省し、そして事実を理解した上で、提示させていただいています。そして私たちは聖なる預言者に向けられたあらゆる申し立てに対して反論を提供するように努めています。アッラが既得権益をだけ目の警的点で達成し、イスラム教を中傷するために誤った概念を広める自称聖職者たちにも知恵を与えるように。彼らはイスラム教に奉仕していると主張していますが、実際の行動は過激主義につながっています。今から私は亡くなったメンバーの詳細について触れたいと思います。まず最初はパルヴェーズ・パルワジ氏としてという名で知られていますドクター・ナセル・アマド・カーンさんのものです。彼は87歳でカナダで亡くなられました。我らは確かに彼らの身元へ行くものなり。彼はカーティアンで生まれ、彼の父の名前はモラナ・エハマド・カーン・ナシン宣教師でありました。彼はナズリ・スロイル・シャド・マカミという役職で長期間務めました。彼は非常に優れた人格の持ち主であり、ジャマートのさまざまな組織化に貢献しました。個人の母親はレフマット・ビビさんでありました。パルヴェーズ氏はカディアンで初等教育を受け入れられ、入学試験の後、つまりメトリックの後、彼はタリーム・イスラムコレッジがラホールにあったため、当時はそのコレッジには行きませんでした。その後、コレッジがロブワに移転すると、彼はそのカレッジに入学し、1958年に彼は修士号を取得し、1960年にユニバーシティ・オリエンタル・カレッジで修士号をも取得し、その後1968年にパンジャブ大学で博士号も取得しました。ナセル・パルワジー教授もウルドゥー語で修士号を取得し、その後講師に任命されました。彼はムザファルガルにある公立大学で教鞭を取り、そして彼は文学的な寄稿も始め、彼の記事はアルファザリア、
月刊ミスバー・ハリッドなどにも掲載され、彼は死にも深い関心を持っていました。非常に優れた詩作品を生み出しました。タリムル・イスラム・カレッジがラブワに設立されると、彼はワクフにして、つまり自分の人生を捧げ、そのカレッジに行き、彼は1969年までに講師を務めました。そして69年から75年までタリム・イスラム・コレッジ・ラブワでウルドゥー語学部長に任命されました。そして75年から79年まで大阪大学外国語部客員教授として在任し、パキスタンと日本の関係強化にも尽力しました。また東京におけるジュマートの設立にも貢献し、1979年にパキスタンに戻り、カレッジが国有化された後は助教授としてパキスタンのさまざまなカレッジで勤務をしました。そして1986年から1990年までフェイスラバードゴールメントコレッジで助教授として教鞭を取り、アハマディア信徒であったため、その間は多くの苦難に耐えなければなりませんでしたが、結局逮捕されるほど状況が悪化すると、すべてを捨てて英国に移住しました。そして4代目カリフに会い、彼の指示に基づいてスウェーデンに移住しました。そして1991年から2001年までスウェーデンのウプサラ大学で教授として務めました。そしてスウェーデンでの在職中、ノーベル文学賞委員会の委員を務める機会にも恵まれ、10年間この職務を全うしました。そして2003年にはカナダに移住しました。彼は文学・学術の分野で著名な人物となり、彼の妻、モーリ・モハンマド・アフダシ・ジャリール氏のアブドゥル・マジーシャの娘であります。アッラーは彼らに2人の息子と3人の娘を授けました。彼の妻は次のように述べています。私たちは63年間連れ添いましたが、映画の時も苦難の時も幸せな時も悲しい時もどんな時も私を全面的にサポートしました。私は両親の長女であったためロウワに残っていましたが、パルワジ氏は、私が両親に仕えることを止めたりはせず、それどころか私以上に両親のために尽くしてくれました。彼は私の家族、親戚との関係も非常に模範的に果たしてくれました。彼はイータイゼル・クルバーの傑出した例でもありました。すべての関係者に大きな愛と誠意を持って接していました。人々の喜びや悲しみすべてに参加し、そして息子のタヘル・アフマド・カンは次のように述べています。どんな状況であろうと彼はいつも微笑みを浮かべていました。彼はカラファット・アハマディアに計り知れない愛情を注いでいました。そして最後の息を引き取るまで彼は私とこのつながりを持ち祈りを求め続けました。最後では彼の健康状態が悪化し、医師も回復の望みを捨てたとき、当初は手紙を送ることも難しくなりました。すると彼は時にはベッドに横たわりながらかろうじて読める程度の手書きの手紙を私に送っていました。彼には大きな忠誠心と誠実さの絆があり、日本での滞在について彼の息子は次のように書いています。父は百科事典の賞を受け取り、当時は非常に名誉のある賞でありました。それをその後父はその百科事典をカラファットの図書館に寄贈しました。80年代にはアッラマ・イクバルの文学金賞を受賞しましたが、アハマディア信者であったために授与式には読まれず、代わりにメダルが家に送られたほどです。娘のアマトル・ワドゥードは次のように述べています。父は聖クラーンをとても愛しており、父は毎日欠かさず聖クラーンの一つのパーラーを暗唱していました。そしてもし私が論文やスピーチのために、参考したい引用があれば、父はすぐにこのような、説や章を探しなさいと言ってくれていました。父は私たちにカラファッタへの愛情を植え付けてくれ、心にあるものを表現し、
カリフとの絆を築くことができるという自信を私たちに与えてくれました。もう一人の娘のサディアは次のように述べます。父は熱心なカラファットの信者であり、彼の行動や行いを通じて人は常にカラファットに対する愛と尊敬の深い絆を感じていました。彼はあらゆる行動を前にカリフに祈りを求める手紙を書いていました。病床にあった最後の数日間、医師たちが懸念を表明し、あまり希望が持てなかったとき、医師が病室を出るや否や、父はペンと紙を処方し、そして手が増えるほど弱っていたにもかかわらず、彼は祈りの手紙を書いていました。先ほども私はそれを述べましたが、また彼は多額のサドカをしていました。持っているものはサドカをしていて、彼の母方の孫であるナイラは次のように述べています。私はダダを通じて、ダダというのは父方の祖父。ダダということは彼女は父方の孫娘になるということです。私は信仰とは何なのか、そして神をどのようにして真に愛するかを学びました。実際に彼女は母方の孫娘であるためナナ、つまり父方の祖父になります。ザファル・マフードは彼女の父であります。神に対する真の愛はどのようにしてなせるのか。彼女は続けて、私は祖父がその引きを引き取る間際まで人差し指を立て、アッラーにこそすべての称賛あれ。アッラーにこそすべての称賛あれと繰り返し唱えていましたことに驚愕しました。祖父は最後までにアルハムドリッラ、つまりすべての称賛は神にあれと唱えていました。このような祖父の愛を見て、祖父が神や聖クラン、カラフォットに対して抱いていたような愛が私の中にも芽生えることを思い願いました。神が彼に許しと慈悲を与え、彼の子孫たちがその善行を引き継ぎますように。二つ目の葬儀は、ラブワのアミール・ハン・バッティ氏の息子であるシェリーフ・エムド・バッティさんのものです。彼は先日88歳でお亡くなりになられました。個人はワシヤット制度の一員であり、遺族には、妻と二人の息子と二人の娘がいます。息子の一人はヘファーズでマルカズに勤めたり、もう一人の息子であるタヘレ・マド・バッティさんはシオラレオネで宣教師として奉仕しています。彼の息子であるタヘル・バッティ氏によりますと次のように、私の父はレイクラムの死の予言が成就したとき、当時彼の父であるアミール・ハン・バティ氏はまだ子供でありました。予言が成就、彼の中にアハマディアへの真実さが刻まれました。しかし子供であったため彼はカディアンを訪ね忠誠を誓うことは叶わず、後に初代カリフの時代に忠誠を誓いアハマディアに入信しました。1974年のアハマデ信徒に対する騒乱と暴動のため、彼はラリアンを離れラブアに移住しました。彼は繊維工場で勤め始めました。一度も自身がアハマディア教徒であることを隠さず、どこに行ったとしても最初に自身がアハマディア信徒であることを告げました。それで自身と付き合うなら良いと。なぜなら私はアハマディア信者であるから。それが認識されてほしいと。そしてドイツに住んでいる彼の兄のラティーフ・エムツァは次のように話しています。繊維工場で働いていたとき、アハマディアに批判的な者が部署を訪ね、彼に私はあなたがアハマディア信者であることを知ったと言い、彼はそうだと答えると批判者は約束されたメシアを侮辱し始めました。そしてこう言いました。さてこの工場に残るのはあなたか私がどちらかと言い放ち、そして工場の所有者を不安にさせ説得しようと役立きになりました。彼は祈り始め、神を約束され者のためにお助けくださいと、そしてこの陰謀を失敗させてくださいと、しばらくしてとある方が彼を訪ね、先ほどあなたを困らせていた人は外で途方に暮れていると伝えました。それはなぜかというと、工場の所有者がある取引中に彼が盗みを働いていたと、不正を働いていたと知り、解雇したと言いました。個人はタハジュッドの礼拝を欠かさず5回の礼拝を厳守し、祈りに没頭し続けました。
また個人は教会の文献を読み込んでおり、その勢いは退職後にもさらに加速しました。何らかの教会の文献が常に枕元にあり、知識を探求し続けていました。カリフから何らかの事柄に対してお祈りするようにと促されると即座に彼はそれに没頭しました。彼はドゥルードシャリーフをよく唱え、宣教師である彼の息子は次のように伝えています。私が6年生であった時、下校中にドゥルードシャリーフを唱えるように言われました。そして自身に関して、カマンのおぼしめしにより私はドゥルードシリーフを毎日1000回以上ドゥルードシリーフを唱えると話しました。神が彼に許しと慈悲を与えますように。彼の子や子孫たちが彼の善行を引き継ぐように。また次はアブドゥル・カデル・ダハリー教授のものです。彼は元ナワーブシャー地区の代表でもありました。92歳でした。インナリラワインナリヒラジュン。彼の息子であるサマル・アハマド氏はこう言います。彼は息子と5人の娘がいます。彼の家系にアハマディアは彼の亡き父ライス・モハンマド氏によってもたらされました。アブドゥル・カーデル氏は大変勇敢で忠実な人物であり、彼の娘によりますと、彼は身分の低い者たちの間に座ることを全く躊躇しませんでした。たとえ貧困層の間に平等に座ることがその時代の習わしに反していたとしても、それは構いませんでした。彼は大学でシンディー語で修士を取り、この時、シンドの地域では教育機関が不足していました。彼は教育に関して非常に熱心であったため、ハイダラバードのカレッジで講師として勤め始め、彼の熱意を見た校長は彼にナワーブシャーで教育機関を設けるように言い、そして彼は解説し、それら大きく成功されました。そしてその後にカレッジとなり、彼の努力のため、このカレッジはシンドでも有数な教育機関として成功されました。そして彼はシンドの政治家やその家族とも良い関係を築き、彼はアハマディアコミュニティのメンバーであることを包み隠さず話しました。そして子供にもアハマディアについて隠さないように助言しました。彼はシンド語でいつもこう言っていました。私たちはアハマディアという名の宝石をまとっていると。そしてこれが一番の美しさであると。また彼は聖クラーンをシンド語に訳する名誉も与えられ、三代目カリフの神事のもと、同様にタフシーレ・セギールもシンド語に訳す機会が与えられました。彼はそのうちの2つを編集し、聖クラーンの説や引用したパンフレットが印刷されたため、4代目カリフや彼を含む他4人がセクション 295C のもとに起訴されました。彼はシンド以外にもウルドゥー語も非常に堪能であり、彼がウルドゥー語で綴るものを綴る人に彼は深く感銘を受けていました。彼はファズレ・ウンマル病院のメンバーでもあり、また博士号を持った生徒たちがコンサルティングのために彼を訪れており、また彼は様々なところで顔が利いていました。彼はシンド語でプロや生徒たちが学べるようなガイダンスを記した書籍をも綴りました。またシンド地方のダハリ族に触れた辞書にあざけりを含んだ表現がありましたが、聖クラーンの戒律に光を当てながら彼は政府の公認に論じ、辞書からその表現を永久的に外させました。アッラが彼に許しと慈悲を与えますように、そして彼の子孫がその美徳を受け継ぐように。そしてもう一人はモハンマド・シェリーフ・カンサ博士のものであります。彼は米国に住んでいました。去年84歳でありました。インナリラヒナレヒラジュン。偉大なるアッラのおかげで彼はスイアツ制度の一員であり、1939年に彼はタンザニアで生まれ、
アハマディは彼の家系に彼の父によって持たされました。ハビブル・カーン医師はアハマディアをタンザニアで受け入れました。シャリーフ・カーンサーブ氏は初等教育をカディアンで受けました。そして2代目カリフが1954年から1955年まで講じた説教の結果、彼は中学生の身で自らの人生をワクフとし、つまり教会のために人生を捧げ、そして1963年に動物学で修士学を首席で卒業しました。そして96年に彼は動物学の博士号をパンジャブ大学で取得しました。3代目カリフの指示により彼はタリムル・イスラムカレッジにて1963年から引退する1998年まで35年もの間それを務めました。個人は世界中で約250もので研究の題材を出版し、彼の最初の研究論文は1972年に発表されました。彼はよく非常に研究しており、彼はヘビやトカゲ、昆虫、その他の動物について多くを研究していました。私は彼の教え子でもあり、彼は私たちのクラスを外に連れ出し、自然の様々な物事を見せてくれていました。そこに生息する様々な種類の昆虫などを紹介していました。2002年に彼はパキスタンの動物学者の賞を受賞し、そしてムジブラ・チョーディリサーブ、アメリカに住んでいますが、彼はこう書きます。2008年、私は彼にモスクの資金集めについて話し、彼はこう言いました。何も提供するものがないと。しかし彼は私を家に招待し、私が彼らの家に行くと、彼の妻は私の前に宝石の巾着袋を置き、彼女の両親や義理の両親から受け取ったものすべて含めて、これを受け取ってくださいと言いました。彼はとても親切で謙虚な人物でありました。彼はいつも生徒たちと友達ように接していました。アッラーが彼に許しと慈悲を与えるように。また長男のザフッラ氏はこう綴っています。これらの詳細は後日送られたものですが、アメリカとカナダの科学者がラッバーを訪れ、シャリーフ・カーン教授に会うために。するとその科学者たちによると、パキスタンではシャリーフ・カーン教授ほど偉大な、専門家、つまり爬虫類学あるいは爬虫類の研究において彼以上の専門家はいないと。彼は偉大な専門家でありました。息子のラッシュ・ズベール氏はこう言っています。彼は若い頃からタハッジュドを捧げ、若い頃から断食を礼拝を守っていました。彼はカマルモスクで礼拝を先導することもあり、集団礼拝をさせることは別として彼は定期的に聖クランを朗読し、その解説を熱心に研究していました。孫のマシュード・アフマド・カーン氏はこう言っています。祖父はとても心身的な人であり、深い科学的知識を持っていました。彼は神の存在を証明するものは自分の本性にあると教えてくれて、彼は時間通りに礼拝をさせ、聖クランを学ぶことに重きを置いていました。また彼はカラファット・アハメディアについて大きな愛情を注いでおり、彼は東大のカリフにいつも手紙を書き、彼は自分で説教を聞いただけでなくて、家庭でもその注意を喚起していました。アッラーが彼の子供たちにその善行を引き継げますように。الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر